120アンペアで3のやつ。あ、最初からやつか。で、こちらが36です。36。あそこ。これ3セット。これ4。やばくない？やばい。水のしぶきが綺麗。これ、4無理か。あ？半分ぐらい。絶対に。全開にいけないです。いい？全開いけない？もうちょっと長ければいけるんですけど。長そうだね。怖いでしょう。水も綺麗だし、音もいいですよね。パンチどっちにしたの？プラスにしてもマイナスにしても。あ、右してないかな。ちょっとマイナスにしてみ。マイナスでこういうカーブですよ。そしたらもっとスピード乗ると思う。多分。反対の方がいいかな。あ、でもこっちの方が絶対いいだろう。あ、マイナス100です。今？あ、これで逆にすると。100も入ってきた。50ぐらいにする。プラス。3でこれじゃない。コーナーがね、やっぱグッて入ると思う。グッて握った時。あ、いいね。ペラいいね。36。
ドルが効かんもんで。やるんじゃない？粉みたいなやここがいいよ。つ。俺はもうこのままの設定の方が3度これいった方がいいですよね。レースのこっちのやつでスピード出しだったらもう3級まで上げてもいい。あ、多分そのぐらいですよね。旅がついてる。スタビ取ると怖いかなと思って。電池が終わった。マジか。ノーマンのバット。それべしだな。僕はもう右に持ってる。やった甲斐があったな。あ、これ見てないですよね、まだ。何を？なんか